れから美容室の時間です。ちょっと一人で喋りながら歩いてるの変な人です。チャンネル登録よろしくやっといて。これから美容室タイムです。天気が良すぎて、すごい。眩しい。月に1回の一番大切な日でございます。一人の時間ってあっという間に過ぎるわ。行ってきます。最近多いですよ、やっぱりお客さん見てきたってお客さん。あ、本当ですか。助かります。またこれで来てくれればと思って。ありがとうございます。僕も結構 YouTube 見るんで会話合うんですよ。怖いね。なんか日曜日からすごい気温が下がるらしいです。あ、本当ですか。はい、今日でも暖かくないですか。結構暖かい。でも夜になると寒くなるから、なんか上着がやっぱりね、服装困りますよね。はい、もう基本的に朝早く夜遅くなんで、もうダウンとか着ちゃってます、ね、あ、ですよね。昼間歩くこと基本的にもうないんで、朝は寒い、はい、本当に。昨日休みで歩いてたんですけど、うん、やっぱり暑かったです。結構そう、自転車こいだり歩いたりすると暑いですよね。暑いです。
しいのよ、自分で自分を撮るなんて。難しいです。基本でも盛りづらくないですか？え、盛りづらくないですか？盛りづらい、ああ、綺麗に撮るってこと？もうどうとでもなれだよ。確かに全く漏れてはいない。本当、確かにアプリ様様。やだ、もう白髪染めが入ってんだよこれ。白髪が出てきた。37歳。気になりだしますか？いや気になる、この辺とかやっぱり前に出ますからね、やっぱ。ねえ、やんなっちゃう。どうしてもなんで白髪気になるところに一番入るの？ねえ、いますね。はい、ありがとうございます。あ、あります。私も大丈夫ですか？うん、大丈夫です。ありがとうございます行きます。短くして結構評判良かった、可愛かった。うん、短くして、うん、ね、自分で撮るの慣れてないから超適当な。結構乗れるんだね。これぐらいのがいいのか、乗りすぎか。から今日買ってこうと思ってた。
白髪が綺麗に染まりました。あ、この子に白髪が綺麗に染まりました。これから仕上げにスタイリング剤をつけてもらいます。あ、ありがとうございます。使ったことあったっけ。ない、詰め替えるのがめんどくさくて。最強めんどくさがりだから。でもここにね、うん、刺すやつあるよ。ピュッて出せる。ピュッて。でもあの洗剤をね、うん、あの詰め替えを買うでしょ、うんうん、それで本体に入れ替えるじゃないですか、うん、もうこぼすのよ。だから入れ替える自信がなくて、それ買ってみたことなかった、うんうん、あ、すっごいいい香り、柑橘っぽい香り。3種類あって、軽いのと真ん中と重いの、うん、真ん中かな。あんまり軽くても物足りないから。でもね、もう全国で欠品してて。あらら。でも割と生配信の時にね、うん、何のオイル使ってますかって聞かれる、ね、よく聞かれてるよね、うん、もうさ、あの時間だからさ、だんだん小汚くなってきてる時間帯だから、うん、あんまりいろいろ聞かないでほしいんだけどさ。本当だったらもうお風呂入ってる時間だから。髪の毛もスタイリング剤のそのヘアオイルなのか、うん、自分の油なのかわからなくなってるみたいな時間帯じゃないですか、22時半なんて。バッチリメイクの時もあるじゃん。あるよ。それはお風呂入る暇がなかった日とか、うん、なるほど。基本じゃあお風呂上がりです、ね、いや、お風呂上がりの方が少ないかな、うん、お風呂上がりだともう眠くなっちゃうから、うん、できた、完成。あ、ありがとうございます。じゃん、しくりさんです。ありがとうございます。ありがとうございます。終わりました。こんな感じで仕上げていただいて、いい感じでございます。じゃあお腹すいたので、なんか食べに行きます。何食べようかな。いつものかな。
チもし終わったのでそろそろ帰ります。よかったらチャンネル登録してください。